皆さんこんにちは、ジェンです。こんにちは、つつです。よろしくお願いします。つつさんよろしくお願いします。今日はここで GDO さんの取材、はい、そうです。 GDO のクラブシダ3社さんよ、うん、はい、新しいクラブをみんなでシダする企画なんですけど、うんうんうん、その裏側、撮影の裏側を特別にね、許可をいただいて撮影をしていきたいと思います。エッグ、エクストリーム、またエクストリーム、どうしますかね。最新で、これが前作です。あ、これが前、はい、はい、エッグはあれですもんね、女性も。そうです、ありますよね。ありますか。優しいイメージではあるんですか。そうですね、優しいイメージはあります。小木屋さん、3、はい、エクストリームドライバーを押し出していきたいと思います。まずシャフトが何だろう、三丸っていうより三角形、三角形、何だろう、三角っぽい。風を切りそう。真っ黒っていうよりか、何だろう、おしゃれな色なんだ。いってみます。出るのかな、私の打ち方なのかな。189、190ぐらい。構えやすいは構えやすいですね。なんかシャフトのこれもかっこいい。ああ飛んだ気がする。打ちやすい。205、なんだろう、暴れなそう。これは高まりがいいのと高く上がらなくてスライスが出なそう。まあ全然スライス出ない。これ打ちやすい。193です。エッグの5500ドライバーです。あーなるほどね。ちょっとさっきのに比べると丸いエッグ、卵。あーはいはい、どうだろう。185、ちょっとやっぱこっちの方が吸い付くからさっきよりも飛ばない気がする。85です。ちょっとも、うん、良かったです。明らかに全然玉離れというか飛びやすい。はい、じゃあそのまま行きます。はい。距離。はい。4。はい、打感。4。慣用性。もう4。はい、操作性。4。これ結構いいですよ。はい、釜屋さん5、私結構好き。釜屋さん5、はい、どういいですか。あの厚みはないのかあるのかちょっと分かんないんですけど、こうなんかもっこりしてる感じがなんだ、分かります。もっこりした感じがあんまりないから好きですね。で、幅もすごいあるので、幅もあるけど振り抜ける感じがすごいいいですね。これは構えやすいです本当に。はい。打感は？打感は良かったです。こう吸い付く感じもあるんですけど、なんだろう、ボールスピードも速いというか、普通吸い付いちゃうとなんかこうボールスピードも落ちるようなイメージがあるんですけど、そういうのもなくどっちもいいって感じがしました。しだしている間にスライスが出にくいって言ってましたね。あの振り遅れる感じがないというか、振り遅れない何かがあるのかな。
全然右に行く感じはなかったです。はい、じゃあ、55と比べて。エクストリームの方が飛距離は出せるし、しかもちょっと低めに出て狙いやすいボールが打てるのがエクストリームの特徴かなと思いました。まあ、55に比べてですけど。はい、女子でも言ってますか？女子で、エクストリームはどうだろう、こうシャフトとか変えられたりすればおすすめですね。重さはやっぱり言ってなんかちょっとあるので、もうちょっと軽い仕様にできるんだったらすごいおすすめですね。飛ぶし多分曲がらないし、スライス出ない、低い球で打てるっていうところではすごいいいかなと思います。これ何でしたっけ、R です。でも重いな、うん、重みはすごいありますね。持ってた時の重みがあるので軽い仕様ができたらありかなと思います。はい、OK です。はい、じゃあアイアンいきますか。はい、最後、はい、G700 と710、700って言います。710と700。こっちは710で、こっちは700。はい、でもフィンって結構710って言わないですか？710は言わない。ボーン710って言うんだろう。そうそうそう。ピンのどっちでもいいんです。ピンはどっちもそこ言わない。結構700とは言わないじゃないですか。710と700で。飛び系アイアン。飛び系アイアン。はい。はい、じゃあ行きます。はい、ピンの G710 7番アイアンを打ち出してきます。はい、結構重そう、出るかな。ヘッドが黒いからかっこいいですね。おー、重い重いですね。結構思ったより上に上がるのかもしれない。ちょっと重いな。133.1ヤード。ちょっと動かします。これはね、ちょっと頑張って振らなきゃいけない。私ちょっと、その回頑張ってみます。重い、これ誰、どんな人が振るんだろう。151、飛びました。はい、次は G700 振ります。7番アイアン、これさっきよりもシャフトが軽いはず。152、あ、全然飛ぶじゃないですか、こっちの方が。いい、いいんじゃないですか。150、間違えた、142です。こちらは全然軽いですね。はい、飛びます。アイアンの評価なので、はい、ちょっと違うんですけど、はい、飛距離はいくつですか？飛距離は普段は7番だと130とかくらいしか飛ばないので、飛んでるのかな。あ、これ710の710だと130とか40とか。あ、じゃあ30とかバラバラでしょ。最長だけ、最長は飛んでましたね。頑張って振ったやつですよね、はい、頑張って振れたら飛ぶんで4、はい、頑張って振れたら飛ぶは飛ぶ、いいですよ。いらない、うん、じゃあ3振れない。打感、打感はちょっと重いな。ソールが厚いのはあんまり好きじゃないので、実はこれはちょっとソール厚めなので、その感じがやっぱ打感にも出てて好きじゃないです。3です。はい、寛容性、ミスへの寛容性、
普通だったんで4。はい、操作性。操作性はないと思うので3。構えやすさ。構えやすさ、うん、3。アイアンは、はい、細い幅はソール幅はあんまない方がいいんですか、はい、私はあんまりここの幅があるのと気になっちゃうのであんまり好きじゃないですね。どれだけ自分が立ててるかとかが分かるアイアンの方が好きなので分厚いのはいつも選ばないですね。アイアン好きなんですね。アイアン好きですね。じゃあこれ合わないですね。はい。いやなんかでももっと簡単なのかなと思ったんですよね。上から入れちゃダメだったのかもしれないですね、打ち方。あ、そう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 、ちょっとレベル打てば打てるかもしれないですね。上から打つの全部。あ、そうなんですよ。今結構普通にいつもこう打ってたから多分そうじゃない打ち方すれば普通に打てるかもしれないですね。全部ちょっとなんだろう、右にこう行っちゃってたから、あ、打ち方変えなきゃいけなかったかもしれないですね。あ、ま、次回。今気づきました。滑らせなきゃいけなかったですね。そうかもしれない。ああ、そうですよ。じゃあダメだ、今の打ち方でダメでしたね。あ、ちょっと機会があるから。はい、先生。そうだそうだ、はい、シャフトが違うんですけど、はい、ちょっとこれは NS プロの950です、はい、なのでちょっと重かったんです。でヘッドもちょっとハードな感じだったのかなと思います。なんでこっちの750は私もアイアン、夏に使うアイアンは750を入れてるので、アイアン力がある女性でもいいかなと。そうです、女子はどうですか。女子、ハイですか。まあそうですね、一応ね、アーコスがついてる。あ、ついてるんですよ、アーコス。つきます。あのこうボールがこう飛びましたよ、後でアプリで追いかけられる。え、すごい。これでもそしたらすごいね、シャフトの重さを、まあ、軽量とかにして打てば優しいクラブにはなると思います。どういう人向きですか。そう、まあアイアンでもやっぱりもうちょっと飛ばしたいとか一晩で上げられるようになりたい人とかは、まあ、やっぱりこのソールの厚い G710 にすると、まあ、アイアンで狙える距離っていうのが増えてくるのですごいいいと思います。まあ、ちょっと力が前より飛ばなくなったなとか思う人はこういうのに変えるとすごいいいんじゃないかなと思います。はい、ありがとうございました。はい、素晴らしい。はい、はい、そっか、スチールトーナーとか。そうなんですよね、滑らさなきゃいけなかったんですね。ちょっと打てるかな。すごい打ち方までクラブに合わせて提案して、上からガーンと打っちゃったから、ほらやっぱそうだ。うまうまでしょ。ちょっと欲しいね。あれ重さ変わりました。あ、重さ変わりました。やっぱ全然もうちょっと軽く感じますね。うん、やっぱこういう打ち方じゃない。これはいい球だ。うん、美しい。なんだ、すごいいいショットですね。32、うんうん、はい、ありがとうございます。こんな感じです。難しいですね。難しいね。でもシダって激うまですよ。いや男物ですからね。はい、ね、いや難しい。そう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 、難しかった。あんなに重いのもあるんだっていうのが思いましたね、本当に。うん、でもやっぱキャロウェイとかあのマーヴェリック、あ、はい、テラメイドのシムとかってやっぱすごい優しくできてるっていうのが分かりますね、これでね。打てますもん、全然ね。はい、ちょっとこう正面からいきます。はい、はい、私のシダが終わりました。今回初めて GDO さんのその三者三様というコーナーでね、私はシダさせてもらったんですけど、クラブがやっぱそれぞれ違うので、まあ、違いすぎるクラブも出てきたりしてすごい難しかったです。まあ
ちょっとこういう風になるんだなっていうのが分かってたら、もしかしたらもうちょっと打ってたかもしれないけど、でもそういう企画じゃなくて本当に初めて打ってみたみたいな、結構率直な意見というか感想させてもらったので、まあ、参考になるか分からないんですけど、よかったらアップされたら見てほしいなと思います。で今ね、つつさんがねやってるんですけど、つつさん本当にこうコントロールショットとかもいろいろやりながらシダの評価しているので本当にすごいなと思いました。で、私はもう寒いので撮影も終わったので、つつさんを置いて先に帰りたいと思います。じゃあね、つつさん頑張ってね。皆さんもつつさん応援してあげてください。じゃあねー、バイバイ、帰ります。